あ、ここ渋谷駅ですけどね、 TikTok だってさ、なんかあのみんなの嫌いなものがね、渋谷にはたくさんあるというイメージですが、あの Google で渋谷と検索しますと、一番下渋谷、映画渋谷ランチ、次が渋谷タピオカというわけで、検索候補の3番目、今渋谷で3番目に人気のものがタピオカということになっています。この私ね、あのタピオカ大好きなんですね。あの皆さんも知らないと思うんですけども、あの私本当にちっちゃい時からタピオカ本当に好きなんですよ。あのそこら辺で飲んでる女子高生なんて、お前昨日飲み始めたんだろうと私はね、そういう風に言ってやりたくなるぐらいですが、まあ、ともかくあのタピオカブームというのはタピオカが好きな人間にとっては悪い話ではありません。だってそこら中でどこでも売ってますからね、ついつい、ね、飲んじゃいます。私実はあの毎日とは言いませんけど2日に1回ぐらい飲んでるんですよ。駅からちょっと最初歩き出したんですが、全然タピオカらしいものは見当たらないと。渋谷だったらどこでも売ってると思ったんですが、そうでもないようです。若いお姉さんを片っ端から探してですね、まあ、若いお姉さんが多い方向と、それからタピオカを持ってる人が多くやってくる方向をとにかく探して歩いたんですが、そしたらね、見事見つかりましたよ。あれだ、タピオカとこう書いてあります。あれなんか中国にあったな、絶対そうだよな。てか私なんなら上海でリニアモーターカーに乗る前になんかあそこでタピオカ飲んだ記憶があるんですけど、あそこは行列してませんでしたが、ここはすごい行列です。女の人ばっかりだ。行列は最初全然進まず、これは30分ぐらい待たされるのではないかと思いましたけども、実際にはそんなことはありませんでした。あの進み始めるとすぐになくなります。こんにちは。あ、どうも。そうです。今あのちなみに撮ってるんですけど、映っても大丈夫ですか？あ、大丈夫です。こんにちは、せっかくだ。ありがとうございます。あの今日はあれですか、渋谷に何をされてたんですか？あ、ちょっと大学の後遊びに。ああ、なるほど。タピオカ飲みました？タピオカさっき飲みました。あ、飲みました、はい、どうですか、あのどこの店行きました？ちょっと教えてもらっていいですか？で、あのもう一回言い直しますけどね、高校の時にぼったくりタピオカ販売店を運営した私としてはですね、タピオカの作り方などもわかるんですが、あのこれは茹でるものでして、もともとはボロボロの土みたいなボール、それを茹でてこのようなプルプルの状態に加工するのです。で、それが茹で上がればすぐお客さんに出せるんですけれど、茹で上がるまではお客さんはただひたすら溜まるだけということになります。だからあそこでまたね、お客さんがさっきよりも、あ、随分増えてるな。あの店なかなかね、ちゃんとしてますよ。あのタピオカの店のね、あれを評判を落とすまいって努力してるのか分かりませんが、頻繁にお掃除の専用の人までね、用意しているようで、落ちている小さなゴミも拾いまくり、あの店の周りだけは綺麗に保たれています。しかしあれだね、その店の敷地の中で撮ってるわけじゃないですから、私も好き勝手なこと言いますが、あまり美味しいもんじゃないですね。いや、もともとはね、美味しいんですが、あのまず茹での時間がちょっと足りてないのかなという気もします。まあこれは私の好みのせいかもしれませんが、もちもちというよりはまだ若干芯が残っているような、まあ、最近のね、流行りに便乗したタピオカ質が悪いものが多いですから、その中ではマシな方ですけども、でももっとよく作れるんじゃないかなと私は随分深く思います。そしてまたタピオカの独特のね、香りというか匂いというか、甘ったるい匂いがですね、あまり心地の良い甘ったるい匂いじゃないんですよ。店が頑張ってるのは分かるし、悪い印象は持ちませんでしたし、最近の売っている流行りに便乗したタピオカの中ではかなりいい方ではあると思いますが、でもね、もっと美味しいタピオカいっぱいありますよ。どうしてもやっぱり回転を上げないといけませんから、混雑しているタピオカ屋は茹でる時間を削減しているのではないかと思います。実際がどうかのかは私は知りませんけども、そうすると行列をしていないタピオカ屋で、あの特に行列があまりない夜の10時とかそういった時間に飲むのがいいんじゃないかな。あの店も10時半ぐらいまで営業してるって書いてありましたからね、こんな女子高生みたいなのが手軽に訪れられるような時間ではちょっとふさわしくないと思いますよ。タピオカ店が渋谷街中ひしめいているかというと、意外とそうでもなくて面白いんですが、あのさっき視聴者の方に割と近くにあるところを教えてもらいました。セブンティーと書いてあります。これですね、待ち時間は15分程度、まあやっぱりそれが普通なのかな。あの今回はさすがにちょっとミルクティーはもうお腹いっぱいだということですね、あの L サイズしかなかったので、こんな、レモンティーみたいなやつにしましたが、あ、本当に動画撮ってるとすごいいっぱい視聴者がいてくるので、私も有名になったもんだなと思いますけど、あのこのお茶ははっきり言ってまずいですけどね、でもタピオカはさっきの店よりいいわ。タピオカってのは非常に消化の悪い食べ物なんですよ。だからあの口の中でしっかりと噛んでから飲み込むことにしているんですが、あのそうするとね、あのタピオカのもともと染み込んでいる匂い、さっき言いましたよね、なんとも言えない甘ったるいタピオカ特有の匂い、一度飲んでみれば分かりますけども、それがね、あの口の中に広がってしまうんですね。でさらに私ももともとタピオカの悪徳の店を昔やってたぐらいですから、あのそのね、タピオカを作る時の独特の臭い匂い、あ、こちらどうも、あのタピオカの臭い匂いをね、もうずっとこう嗅いでて、あの匂い嗅ぐともう気持ち悪く思う体になってしまったんですね。それもあるのかもしれませんが、
このタピオカも、まあ、よくよく嗅いでみたらですね、さっき飲んだこのタピオカとはあまり物自体は変わらないのかなというような気もするんですが、まあ、しかしあのレモンティーにしましたのでレモンのその香りで多少打ち消されるのかなと思いますね。このお茶も最初はまずいまずいと私も言ってましたけれど、だんだん美味しく感じてきた。タピオカは私はずっとミルクティーと組み合わせるものだと盲信的になっていましたけれども、ミルクティーと組み合わせるとむしろこのタピオカのさっきからお伝えしている独特の匂いが、どうも反復してもっと強い匂いになるようです。あーあのですね、こんな方がおられまして、こんな方がそうですよ。いやどう、はい、もうちょっと宣伝しておきますよ。あれですか、タピオカのゴミくださいっていう名前のチャンネルなんですか。あ、違います、違います。そんな名前じゃない、そんなコアでもしてない。僕らが666Bって言いますけど、はいはいはい、そう、6969B で666Bって言うんですけど、宣伝、あのね、なんで宣伝しようと思ったのかっていうと、ゴミ回収してくださってるんで。そうなんですよ。いやちょっとね、社会問題になってるこのゴミ問題を、はい、俺らが解決しようじゃないか、解決しようと思いまして。いや、実際ね、僕今回ちょうど今この動画に言おうと思ったんですけど、このタピオカ流行ってるからなんかみんな飲んでるけど、多分流行るほどそんなに実際みんなが美味しい美味しいって美味しくないんじゃないかと思うんですね。そうすると僕もちょっとね、さっき意図的に大量に飲んでて、ちょっと僕好きだったんですけど、なんか急に今これ動画撮ってる間に冷めてきちゃって、なんかもういられないと思ってたんですよ。確かに。で、まあ飲み物液体の方は飲んだんですけど、ちょっとこれも飲んでて苦しくなってきたんで、残そうかなと思ってカバンに入れたところだったんですけど、ちょっとなんかね、心苦しいは心苦しいんですけど、まあ、もしよく、あ、でもあれですよ、もしあれだったら、これでもここに捨てるとちょっともったいないじゃないですか。だから売名 のもっと効果が高いものとしては、これを全部今口の中にお入れになったらもっと売名になるんじゃないですか。本当に YouTuber やね。でお兄さんと上に来てるな、俺。お兄さんと関節キスになるってこと。そうそうそう、そういうことです。そんなことない、2人で協力しますよ。じゃあ、おーおーおーおお、それに関してはお前との関節キスだけどな。確かに、うん、これはもう僕たち3人あれですよ、うん、あ、ちょっともう全然飲んじゃって。すごい、全然いける。美味しいよ、やっぱり。まあ美味しい、まあ、うん、美味しいですね。うん、うん、ダブル関節キスしましょう。これ美味しい。あ、これはね、これはね、美味しいと思う。結構美味しくないですか、これ。美味しい、美味しいですよね。これはうまい。ジンジャー系かな、うん、なんだろう、ね、そうそう、あ、これはね、そこでレモンティーのタピオカ。なるほどなるほど、美味しい、これ。でもなんかこれだけだとなんかこう口の中甘ったるくなってくるけど、まあこっちはなかなかいいんじゃない。そう、大人っぽい。美味しい、うん、ありがとうございます。これじゃなんか手のいい、いろいろ使っちゃってすみません。ありがとうございます。じゃあ僕もいっぱい出ますんで、ありがとうございます。ありがとうございます。すごいことですね。こんなに溜まってるんですね。あ、うちでも大丈夫ですか。もちろん。大丈夫ですか。え、これ全部ここで余ったやつですか。いや、それもちろん。はい、これ僕がここで手づかみで食ったら、ここでね、はい、僕がこれ手づかみで食ったら面白いと思います、ね、面白いと思うけど。いけませんよ、多分。いける。いや、やめて、やめて。おいしい。まあまあまあ、知らないっすよ、俺マジで。いや、大丈夫大丈夫、こんぐらいです。さすが YouTuber、 さすが。これぐらいのことがやった方がね、将来いいことが起こるから。そう、いや、お世話になります。ありがとうございます。どうも。いろんな飲み物の味がするな、口の中で。タピオカ自体にも多分飲み物の味が染み付くんでしょうね。今回いろいろああでもないこうでもないとうんちくを分かったように述べながら2つのタピオカドリンクを飲み比べましたが、それらの最終的な感想としては、まあなんとなく美味しかったような気がするというものです。もしかしたらもっと美味しいものがあるかもしれない。私はもっと美味しいものがあると最初に言いましたけれど、でもまあ美味しかったような気がするし、結局タピオカっていうのはなんか大体そんなようなものだったかもしれないなとか、なんともいろいろ当てのない感想をたくさん持ったように思います。今ここで流れているこの曲もそうだし、このタピオカもそうだし、我々 YouTuber の存在もそうですが、この渋谷という街ではなんだかそれぞれ一つ一つのものの中身、その質というものはあまり重視されないのではないかと今回思いました。つまりこの渋谷でタピオカを飲んでいる人たちのほとんどはおそらくこのタピオカドリンクが美味しいかまずいかということをそれほどは重視していないのではないかと思います。確かに私はタピオカドリンクが好きですけれど、でもそれよりもなんだかこの渋谷でタピオカを飲むということができただけで十分満足しました。この渋谷という街は東京の首都、その中心雑踏の中で、その時々時代を象徴する流行り物、それに囲まれることができて、そして今自分は令和元年の最新の時代を生きているのだと、そういう実感に浸ることのできる場所だと今回改めて思いました。そしてその実感に浸ることさえできれば、
もうそれ以上のことはこの渋谷に求められていないようにも感じました。もっと美味しいタピオカを飲みたければ台湾に行けばきっと安く充実した思いができるでしょうが、タピオカドリンクを飲むことが目的なのではなくて、渋谷でタピオカを飲む最大の動機はおそらく今この時代を前進して進むことができる、なんていうのかな、難しいんですけども、自分が まさに生きているその実感をね、ここで味わうことができる、それに尽きるなと今回感じました。タピオカは今年の流行語になるでしょうし、でまた20年先も令和一番最初の時代にタピオカドリンクを飲むということが狂ったように流行っていたのだと、人々の中で今後も語り継がれると思います。20年経った時、私よりも下の世代にあの時タピオカがこんなにも流行っていたんだよ、行列ができて何時間待ちとか、そんな店まであったのだと。そして当時は流行っていた YouTuber という仕事、それをやっている人たちが私も含めてこの渋谷ではみんなこの動画のためにタピオカを飲む、そういったことをやっていたのだとか、いつかきっと20年30年経った時に若い世代に向けてそんな話をすることがあるんじゃないかと思います。その話の種を作ることができただけで今回渋谷に来た価値はあります。多くの人たちが SNS にタピオカの写真を撮影して投稿しているというのをこの渋谷でも数多く見ましたが、おそらくはみんなもその話の種の一つとしてタピオカドリンクを消費しているはずです。みんなお互いの仲の良さ、それを取り持つための潤滑油としての役割、タピオカというのはもともと紙を作るためのつなぎとしての役割がある、そういうデープンの成分を使っているそうですけれども、なんだかこれもまた奇妙な偶然のようにも思います。とにかく今この渋谷は多分ここに来ている人の、3%、2%、それぐらいはですね、このタピオカというものによってつなげられているはずですし、またこの時代も不思議となんだかタピオカに支配されている、そんな気がします。自分またその支配を受けたことを本当に光栄に思います。私個人としてはこの渋谷という街はそれほど好きではありませんが、しかし時代を感じられる街としての性能は確かに目を見張るものがあると思っています。ぜひ東京にお住まいではない方、東京をおいでになった時にですね、渋谷にやってきて、そしてセンター街のあたりを歩いて、流行りとはこのようなものなのだということ、そして令和元年の時代にはこのような状態になっていた、これが日本の流行りの中心であったのだということをこう味わって、そして帰る、きっと将来にわたっていい思い出を残すことができるんじゃないかと思います。それではご視聴ありがとうございました。